お疲れ様です。フランです。今回の動画はですね、ホセ・オスナ選手を使っていこうと思います。はい、ここ半年ぐらいですかね。ヤクルトの選手をずっと上げてきたんですけれども、未だにね、オスナ選手上げていなかったんで、今回動画にしようと思います。ただですね、今回紹介するオスナ選手がですね、2023年シリーズ1のオスナ選手になっております。まあね、シリーズ2が出てるので、シリーズ2をね、使うのがベターではあるんですけど、まあ、そこまでね、最前線の、プロスピ YouTuber っていうほどでもないので、まあ、今回はシリーズ1で、お許しをお願いします。まあね、このオスナ選手ですね、まあ、表のステータスがアップしたりとか、守備適性がね、C64 で、まあ、十分に守らせれる能力になったんですけど、ここに注目してるんじゃなくて、一番の変更点は打撃フォームなんですけど、これね、今見てるのが、昨年のベストナインのオスナ選手のバッティングフォームがこんな感じですね。はい。これ、今皆さん見ていただいたんですけど、よく覚えとってくださいね。で、今回、最新のオスナ選手のバッティングフォームがこちらです。はい、低くなってるんですよ。これ、もしかして固有なの?っていう風にね、思う方もいらっしゃるんですけど、全く違くて、汎用からの汎用ですね。はい。現実のオスナ選手のバッティングフォーム見たら全然違ってましたね。こんなに低く構えてなかったですね。むしろ背筋が伸びきってピーンとしてね、で軽く膝曲げてる感じのバッティングフォームなんですけど、一体これがね、どこから来たのかなっていう風にね、ちょっとコナミさんに問いたいなっていう風に思った、シーンでもありますね。まあね、早速このバッティングフォームでどれぐらい活躍できるかわかんないですけど、ランク戦の方にやっていこうと思います。さあ、まず初戦ですね。よろしくお願いいたします。今回2番にオスナ選手を置いております。なんでね、塩見選手でチャンスして、チャンスとラインドライブの特能で2個出していこうと思います。うん、チャンスメイクとは?ダメでしたね。さあ、オスナ選手の新フォーム。いや、低っ!めちゃめちゃ低いやん。まあね、インコースのこのボール球のここの部分が、広いので、打てるんじゃないかなというふうに思いますね。うん、説得力。説得力ないけども、まあなんとなくね、伝わったんじゃないかなというふうに思います。あ、で、原樹里選手のね、攻略法、見つけました。はい。これがね、一番僕なりの抑え方っていうのをあったんで、今回教えるんですけど、このね、低めのボール球とストライクゾーン、この線上に投げる。で、低めだけだとあれなんで高めも投げるっていう、この線上ギリギリの、おいおいおい。まあ、実質あれ打ち取ってるんでワンアウト。実質ワンアウトですね。で、この高めの線上やったり、低めの線上に投げるっていうのが、この原樹里選手を使う上での抑える手段になるかなと思います。で、時たまのフォーク投げたりとかっていうのも効果的ではあるんですけど、あれ?なかなかですね。そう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 、こういうのが投げたかった。こういう打ち取り方っていうのが原樹里選手にはできる。オスナ、オスナ、いいね。オスナ選手、いや守備 C やからやっぱあれがゲッツーなったかな。あれ多分守備 D だったらセーフなってますもんね。一塁、さあ先行弾でこの回でオスナ選手に第2打席回していこうと思います。頑張って集中して打っていきましょう。ちょ、すごいすごいすごい、もうそんなプレーはめったに見られん。さあ、オスナ選手の2打席目ですね。超ラインドライブ、パワー80。まあ十分でしょう。パワー80あるんで。ここチャンス演出したいからな。ナイスはきついかも。あ、オッケー。いや、いいね。これライドラの強みじゃないかな、今のは。ライドラだから、あそこまで飛んでいったっていうのもあるかもしれないですね。まあちょっと不本意なヒットではあるんですけど、まあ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 、よしとしましょう。さあ、2試合目ですね。さっきの試合はね、無事勝利をしました。で、今回高校なんで、投球シーンはカットで。打撃シーンをお送りしようかなと思います。オッケーオッケー、ナイバッチン、しおみさん、いいね。これ理想の出塁ですね。さあ、オスナ選手の特能は。いやー、チャンス出ないか。まあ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 、パワー80あるんでね。
いや、オッケー。いや、さっきと、さっきと一緒。な、リプレイか、今のは。いいんだよ。ヒットはいいんだけどな。ちょっとな、やっぱなんか物足りなさはあるヒットだよな。はい、キャラゲー。アーティストのキャラゲー。はい、続いて3試合目ですね。これちょっと別日に撮影してましてですね。無事2個目のリボンが届いた後の撮影になっております。まあ、そんなことは置いといてね、しっかりオスナ選手の打席に集中していこうと思います。さあ、ナイスチャンスメイク。いいね。さあ、オスナ選手の特能は出ない。出ないね。全然出ないね。いけ、惜しい、惜しいな。ちょっとここスプリットきそうやな。走ろう。いや、ノーマルはきついやろ。いや、オッケー。ライドラ、ライドラならではの打球速度なんで、あのね、守備の名手ノリさんでもね、グラブを貫通するというね、事案が発生してしまいましたということで、まあ、とりあえずしっかりね打っていきましょう。え、うまっ。追いつかれた。追いつかれたんやけど。まあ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 、いいでしょう。オスナ選手に回ってくると思えば、全然良きです。おー。お、今の打球を取るのはいいね、オスナ選手ね。結構全然守備いいね。強い強い。うおー。これ、オスナ選手いい守備だ。え？ペタジーニ選手じゃなくていいんじゃないか？守備は。まあ、確かにね、補給 B とか、そういった面ではね、優秀ではあるんですけど、今の守備見た感じね、全然ペタジーニ選手じゃなくても、オスナ選手で代用ができるんじゃないかな、というふうに思いますね。なんでもう、ペタジーニ選手はもう、お役御免ということで、これを最終打席にね、して花を飾ろうかな、というふうに思います。あー強いわ。あー最終打席じゃないですね。はい、ファースト固定でペタジーニ選手いかがと思います。はい、ペタジーニ最強。はい、続いて4試合目ですね。まあ大体いい守備も見れたし、バッティングもそれなりのバッティング見せれたので、これちょっと最後の試合にしていこうかなというふうに思います。うわ、出たよ。煽りですね。はい、もうスタンプ連打の煽りが撮影会についにやってきましたね。まあ、こういう方に対してはね、本当に、大人な対応で、試合終了したらありがとうございましただけとか、スタンプオフにしてね、無視するのが一番いいんですけれども、今回ちょっとね、一回だけ僕もガキになります。一回ちょっとやりたいことがあるんで、それをやりたいんですけれども、ただそれはね、この試合に勝つことが許された場合のみのスタンプを送ろうと思うんで、しっかりね、集中して勝っていこうと思います。よーし、オッケーオッケー。なんとか0点。よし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 。さよならしよう。さよなら。ここで勝てば俺はあの、ね、やりたいことが遅れるんで、しっかり集中して、藤井選手攻略をしていこうと思います。よっしゃー、出したー。調子はどう？